どうも、トツトです。今日もパンプオブチキンのコピー版をするための練習をしていきたいと思います。昨日に引き続き、今日は歌の練習を見回していこうと思います。はい、よいしょ、やっていきます。よ、はい、スノースマイルを見回ししていきます。冬がで2回回しました。そのスマイル、よし、次はセーリングデイを行こうと思います。目を閉じたそのせいいきなり間違った、いきなり間違った。目を閉じたその中に見えたかすかな。はい、セーリングデイ一回し終わりました。セーリングデイはサビがちょっとピッチが足りてないんですよね、高いところは。精一杯運命にていこう、上がりきってないですね。で、喉がキューってなっちゃうんで。ここだな。ここがちゃんと出るようになれればいいかなと思うんですけど、はい。また歌ってみて、僕がピッチが届いてないのを確認してもらおうかな。サビだけ、一通り通すんですけど、動画の方にはサビだけ出そうかなと思います。聞いてみてください。よっ、ラストだい、セイリンデイ、舵を取れ、私のだけ嬉しそうに、もう張ったほろかなティーマー、イエー、誰もがビーバー、永遠のティーマはい、そんな感じなんですよね。ちょっと喉がキューってなっちゃって歌えてないんですよ。聞いていただいたように、これどうやったら歌えるようになったかな。まあとりあえず練習します。多分でもね、いけないキーじゃないんですよ、僕歌っているキーなんで、これ。はい、なので交互期待。よし、喉がやっぱキューってなっちゃうんですよね。最終的にキューってなって歌えなくなってしまうんで、これをどうにかしなきゃなんですよね。キー的にはやっぱり歌えるんですよ。うん、とりあえず覚えなきゃなと思います。覚えてからだな、そこら辺はな。はい、もう一回歌います。ババーン、はい、二回ししました。喉が辛くなって歌えてないんですよね。ここをどうにか、まあこれをしてるってのもあるんですけれど、はい、そうだな、割とあれですね、ほうほうほうってほうっていう息を吐きながら歌う感じにしたら楽になるなっていうのはちょっと感じてます。あと喉をちょっと下に下ろす感じで、常に下ろす感じで歌おうかなと思います。はい頑張ります。よし、あとはちょっとギターの練習をして終わりにしようかなと思います。時間はどれぐらいだったかな。うん、もう35分経ってるんで、僕的にはノルマは達成なんですけれど、
もうちょっと練習します。はい、そんな感じですね。よし、4日目も終了。大体50分ぐらい練習しました。いいんじゃないですかね。はい、で12月の25日に浅草ゴールドサウンズで、バンポブチキンのコピー版をやります。楽しみです。それはそれでいいんですけれど、他にも今月ライブ目白押しでして、ライブが近づいてきております。12月の12月の9日水曜日、これも浅草ゴールドサウンズで弾き語りのライブがあります。杉本孝明くんの誕生日を、祝してるイベントとなっているので、楽しんでいければなって思います。あとは、12月の13日、これは下北沢 CCO というライブハウスで、ライブバーカーで、これも弾き語りライブがあります。あとは、12月の18日、パフノイド、バンドでのライブが浅草でありまして、さらに12月の30、もう今年も明けてしまいますが、30に、茨城のつくばパークダイナーでパフノイドのライブ。そして12月31日に浅草で、パフノイド年越しライブをして、今年を終えるという。のライブも、無理なく、元気な方をお待ちしております。はい、僕らは精一杯やっていきます。ほとんど配信があったりするんで、配信の方もよかったらどんな感じかなって見ていただけたら嬉しいです。ではでは、今日はこの辺で、また頑張っていきます。それでは、としどうでした。さよなら。